ここがガルドバと呼ばれていた土地か。ガルドバは俺が生きていた時代に栄えていた国だ。貿易で富を築き、軍事国家としても名を轟かせていた。この有様ではあるが、かつての面影は残っている。観光くらいならできそうだ。観光？冗談だ。そんなに睨まないでくれ。我々の使命は世界救済だ。優先順位をたがえてはならない。わかるとも。何を優先とするかは常に肝に銘じている。その余裕のなさは少々危うさを感じるが、さて。これは木なのか。多数の魂が集まり、木の姿となっているようだ。ということは、これがナグルファルになるのか。ナグルファルやエインフェリアとは違う。滞留した魂がただ固まっているだけだ。消えた。浄化したのか。ああ、触っただけで浄化できるならアンデッドを倒すより随分楽だな。似たような気配を感じる。辺りを探すとしよう。恐るるに足らず死ぬと手を引くのに風よリーグ。さて、行くとするか。イーグ、責務を果たした。これは救済だ。恐れることはない。
傷を癒して次に備えよう。これはどういうことだ。何があった、ヴァルキリー。この結婚歌だけなぜか読み取ることができないのだ。そんなことがあるのか。古くなりすぎて劣化でもしたか。わからないが、読み取れない以上はどうしようもない。いずれ読めるようになるかもしれない。気に留めておこう。この程度はたやすいことだ。立ち止まっている暇はない。
我が使命により貴様らを浄化する。真実を生きるエオリーゴ。さて、浄化を進めよう。救済を遂げるまで私は止まらない。俺の力が必要か？どうやら出番のようだな。戦士リーダーはここにある。さて、行くとするか。その運命に終止符を打つ。
使命により貴様らを浄化する。簡単には見つからないものだな、うん、そういえばバルキリーには羽があるはずだが、空から探すことはできないのか。アンデッドを借りながら探す方が効率的だ。より多くの不浄な魂を浄化するのが私たちの。どうした？視線を感じた。向こうだ。ジロジロ見てごめん。人に会ったのが珍しくて。こんにちは。旅の人たちだよね。お、ああそうだ。二人で旅をしている。俺はイーゴン、こちらはマリア。君は？
俺はアルマン。奇遇だね。俺も旅をしているんだ。世界はこんなになっちゃったけど、探しているものがあってね。君たちも何か探しているみたいだったけど、もしかして不思議な木を探してたりする？ああ、その通りだ。さっき不思議な木がある場所を見かけたんだ。よければ案内するよ。それはありがたい。待て、その話は信用できるのか？何か企んでいたらどうする？おい、本人の前で言うことじゃないだろう。せっかくの手がかりなんだ。使えるものは使った方がいい。なるほど、一理ある。その場所まで案内してくれ。分かった、ついてきて。まったく、人間と親族の仲介は骨が折れる。立ち止まっている暇はない。せっ、その運命に終止符を打つ。